こんにちは。エンジェルラダーアーティストオルハです。4月後半のリーディングメッセージをお伝えいたします。 A、B、C の3択から選んでくださいね。こちらが選択肢 A のカードです。ラッキーアクションは旅先でお参りする。こちらが選択肢 B のカードです。ラッキーアクションはお花を見ながら散歩する。こちらが選択肢 C のカードです。ラッキーアクションは人の話に耳を傾ける。